暗黒論の方がこの前文から引かれてるので、そこからいきますね。大司教に曰く、大王到来世において、もし摂理バラモン毘沙、手段あり、ないし他の施すところを奪わば、しかも他の愚人原神の中において、20種の大悪法を得ん。それが今僕がざっくり説明したことです。で、これはその為政者に対して消防をしっかり国で立てないと、消防ってのは法華経ね、正しい法華経を立てないと国がもう滅びるぞ、国が倒れるぞってことを勧誘されてる、おおむねそういう経典だから、大号宗がこの大王っていうのをこう言ってるんですね。だから大王、あなたが到来世において、つまり今度生まれ変わってくる時において、まあ今と同じインド社会があるよって言ってるんですよ。要はこの摂理っていうのは、軍人ですね。摂っていうのは殺し合うって意味なんですよ。だから、いわゆるあれですね、カースト制のこと言ってるんですよ、ここは。だから今と同じよう、お釈迦様がいた時と同じようなカースト制がまだ残っていて、まあ、これは単純と、こういう社会がまた続いてるよって意味を言いたいためね。カースト制は別に肯定してるわけでも、否定してるわけでも、今回の主眼ではないから。ただ、お釈迦様自身のカースト制は否定してるんですよ。こんな制度はおかしいとは言ってるんだけど、ただ、まあ、いつも、今度あなたが生まれ変わったって、今と同じように、クシャトリア、あれ、いいね、バラモンっていうのがあって、次の階級がクシャトリア、その次がバイシャ、その次がスードラ。それは、日本語に訳せば、僧侶、神官階級がバラモン。インドのその最高位はここなんですよ。そして、その次が王族、それから軍人、大臣、部門の人。こういう人たちがクシャトリアっつって、次の、日本で言ったら武士階級だよね。で、3番目が平民、バイシャって言います。そして4番目がスードラ、これは奴隷って言うんですよ。で、今でもこれは続いてる。そして、しかもそのさらにその下に不可食先民っていうのがあって、もう触れてはいけない卑しい身分っていうのが本当にあるんです。本当に道端でね、こうゴロゴロしてるって言ってた。ゴロゴロってか、うずくまってるって言ってた。うちの子供がやっぱインド3ヶ月ぐらい行ってきたんだけど、それは本当に、あの現実を見ると本当にね、なんとも言えないって言ってたね。だから奴隷からも蔑まれる階層なんだよ。で、それが、まあ、今回それを語り出したら、これでもう2時間ぐらい憤っちゃってさ、だからヒンドゥー教はよってことになっちゃうけども、そこはしょうがない、ここはさらっときます。そういう社会体制がまだ続いているところに、あなたはまた生まれてきますよと。だから、摂理っていうのは、要はクシャトリアってことですね。部門階級、軍人とか、そういう殺し合う武人がいて、バラモン階級がいて、毘沙っていうのは平民、そういう媒者たちがいて、シュダっていうのはまさにスードラの漢を当てってこと、漢文当て。シュダ、スードラ、シューダと、こういうことですね。そして、があって、で、ないしっていうのは、まあ、中略。他の施すところを奪わば。これは要は、法華経をって意味だよ。法華経に供養しようとしている人を邪魔するとか。要は、この大王が法宝として、もしそうやって大王としてまた振る舞ったら、ということですね。したら、しかも、かの悪人、原神の中において、ああ、そうか。大王と限らず、そういう、あなたが次に出てくる統治する社会に、そういう法華経を供養することを邪魔したり、当然邪魔するってことは自分も信仰しないってことですよ。そういうものが出たら、その愚人っていうのは、仏教では、法宝して、法華経をやらない人を愚人って言いますからね。こういうふうに頭の知恵が回らない人を愚人って言うんじゃないね。そうじゃないかなと。そういうことで蔑んだりしないんです。一番仏教で嫌うことは、法華経をやらない。それはもう、知人っていう、知恵のない、道理のわからない人であるとか、愚人、愚かな人であると、まあ、こういうふうに、まあ、ピシッと仏様は言うわけです。で、そういう法華経を誹謗したり、法華経をやらない人は、原神の中において、これですよ、その実、その根性のその実の中に、20種の、悪い報いを受けますよ、完全に起きてくるってこと。で、なぜその一つ、何者か二重になる。そこで飛びます。そこでポーンと飛んで、線の下の方に行って、本文、20種に行きます。20種の大悪化法を得ん。何者が二重なるとならば、二重を言うとならば、一に、書店前人皆ことごとく厭離せん。書店が全く、紙一筋も守らなくなる。
で、おかしいなと思う人いると思うんですよ。少し凶悪的にね、勉強してるのは。書店前人ってのは、証拠を保ってる人を守るんじゃないのって言いた、言いたげでしょ、うん、目がもう。それが、浅はかなんです。浅はかな。これはね、要は人界に生まれてくるだけで、やっぱり文文の書店の顔ってあるんですって。ことさらに法華経を保ってる人は、さらにやまして守られるってことなんだよね。だけど、やっぱり人界で普通に生活してる限りにおいては、そこそこの書店の加護を受けてるんですよ。つまり、信心してない人もってことだよ。それは、あれ、接戦同時の話がそこに生きるわけだね。鬼人がさ、接戦同時が、その、法華経、悟りを半分だけ鬼人が解いて、で、あんたが解い、あんたではね、あなたですか？その、今のその悟りの半分解いたのがあったら、わしだ。でも、鬼人だよ。本当にその、口臭がある、ムーンって、人、なんか悪いことする、その、一番蔑まれるべき境涯が、悟りを吐いたわけですよ。それで、接戦同時は、速や、その、直ちにその心を翻って、この人に教えをこうって、思ったわけだよね。残りの半分を解きたまえ。そしたら、鬼人が、なんたって腹が減っちゃって、もう一言も言えんって言って、何が汚職されるんですか？用意してきますよ。言ったら、それは恐ろしいことだから、問うな、聞くなって、これは。いや、それでも解きたまえ。つったら、私は、温かい、血の滴る人の肉を食うと。しかもそれしか食わない。で、それでその時に言う言葉がここに頭なんですよ。それが、その日夜とか夜な、飛んで歩くわけだよ。人の肉食いたくて。ところが、みんなそこそこに書店の加護があって、やたらめったら食えないって言うんだよ。で、書店に打ち捨てられたようなものどもがいた時だけ食えるって言うんだよ。ここだよ。だから、信心してようしてまいが、みんなそれなりは多少は守られてる姿があるってことだね。それを、書店に打ち捨てられたものもいるってことだよね。結局ね、何をやってもすぐ、いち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 こう、問題が起きちゃう人。外に出れば跳ねられる。俺が本当にそうだったんだよ。俺ね、入信する前、まさにこれになった。まず濃乱しちゃってて、それで三角の道のところを、バイクで、50cc のバイクで走ってて、瞬間ね、どっち曲がるんだっけって、クラクラってなって、結局、うわーってその真ん中行っちゃったんですよ。考えられないことだよね。どっちかに行きゃいいものをさ、えって言ってるうちに、そこにドーンって言って、そしたらそこが昔ながらのこういうコンクリのさ、ギーって木の蓋開くがあるじゃん。あのゴミ箱さ。ほんで、ズシャーってゴミまみれになって、でーって腰やっちゃったんだよね。それで必死の思いで帰ってきて、で、これはもうシャレになんない、医者に行かなきゃって言って、医者にやっとこの思いで、まあ、トコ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 って、こう、あーとか言いながら言ってたじゃん。で、医者に、まあ、どうって、その、湿布したりしてもらうしかないよ。ほんで、帰りにまたトコトコったら、トラックにバーンって。マジで今だったら、マジでみたいな。漫画です。漫画ですよ、本当に。つまりね、やることなすとか、全部、裏面で。本当に隙間がないね。だから、本当に外出るのが怖くなっちゃって。ずっともう、うちでもうね、もう、怖い。なんでこんなになっちゃったんだろうっていうのは覚えてるよ。で、恨みもあった。恨みっていうか、まあ、疑いっていうかさ、なんでなんだろうって。ところが、俺の釈放してくれた人は、この法華経を信じないでバカにしてると、罰が出るぞっていうことを一言も俺に言わなかった。勇気がないから。俺がそんなこと言ってみろっていう。そんなこと俺に言った日にはさ、言葉でさ、1時間ぐらいそこに説教したからね。それが怖くて、俺に一言も言わないから。なんでこんなになっちゃったの？それ釈放受けて直後の出来事なんですよ。で、まあ一発目に来たのは、後であるけど、初愛の人が離別船っていう、一番愛してる人が、パーンって、さよならって、それでおかしくなっちゃったね。あれ、嘘でしょみたいな。で、それでもう無軌道になっちゃって、で、もう酒、とにかく、正気でいる、正気っていうか、意識があるうち中、もう切なくてしょうがないんで、ウブだったのよ。初めての恋だったからね。初めてした恋だったもんでさ、失恋の仕方がわかんないわけよ。それで、ここに本当にさ、自覚したもんね。ドカーンって、
打ち抜かれてるみたいになっちゃって。よく言うよね、胸に穴が開いてるんだって。本当ですよ。で、これがさ、こう、埋まらないって言って、で、脳乱しちゃって、しょうがないから、正気でいるともう狂いそうになっちゃうね。切なくて。だからもう、6号ぐらい飲む。そうすると、もう、意識がなくなってきて、やっと落ち着くっていうか、まあ、それでもう寝るしかない、みたいなね。普通じゃ寝れないわけです。いや、そんなことやってるもんだから、その中のその出来事だから。ビビビビ、ドーンの、バーンの。もうこれね、人事と思ってね、今、エラー、法華経を信用しね、信じねえと、こうなるぞと思って喋ってたら、俺じゃん。俺これ、ボロ、7割ぐらい受けてるね。すごいです。仏様って、ある意味もすげえなと思って。いや、それは、呵責がね、弱いんです。で、ある時期だけこう出てくるとこもあるんですか？いやー、もう出始めたらもう止まんないよ。呵責が弱いね。やる方がいい。そう。その、飯島、まあ俺の場合、激しく誹謗したから、激しく出てくれたからよかったんです。だから、誹謗する側もその、似たか湧いたか分かんないぐらいの、その、まあいい話だね。でもまあ僕はまあ、とりあえずなんて言ってるような反応だと、要は、出方も遅いでしょうね。人は出てる、うん、その言い方で相手の胸に刺さったかどうか刺さったらそれは出てきますよ。出てるの。ああ見てないの。見てない。そんな確信で言わなくていいよ。まあまあそれはね、うん、まあまあいや先に20あるからさ、ここで質疑応答になっちゃったらもう徹夜になっちゃうんで、あの行くよさらった20ね。でそういうふうにもうやることなすことが全部裏面で、そういうことが起きてきますよ。